どうもひろしです。今回は家でできるエアコンの掃除をやっていきます。用意するものはすべて100均で購入できます。90リッターのゴミ袋と養生テープ、バスタオル、フェイスタオル2枚、中性洗剤、歯ブラシ、そしてゴム手袋、そして折りたたみのバケツ、そしてこちらが加圧式霧吹きというペットボトル専用の、霧吹きです。こちら、ダイソーにも売ってるんですが、100円のキャンドゥにも売ってます。まず最初に前面パネルを外していきます。そしてフィルターを外します。作業するときはコンセントを養生テープで必ず貼り付けておいてください。次にルーバーを外します。真ん中から外して左右を外していきます。じゃあ今度はさらに羽を外していきます。機種によって違うんですけど、次に中のファンをブラシをつけた掃除機でホコリを取っていきます。ゴミ袋をカットして広げたものを養生テープで貼り付けていきます。下は押し込むような感じで養生を、していきます。包むような感じで養生テープで貼り付けていきます。濡れないようにするためですね。もちろん天井も、貼り付けていきます。そして両サイドの養生テープを貼り付けたら下のカットしたゴミ袋で、筒状に作ります。これらを一瞬2つ閉じるようにして、下のところもゴミ袋を、カットして筒状にしたものを作ったら下にバケツを設置します。さてこれでいいかな。このように流れる状態を作ってバケツを下に置いてます。もう中こんな状態ですね。結構汚れてるな。やばいなこれ。じゃあ加圧式霧吹きでフィンを洗浄していきます。中性洗剤を使いまして、そしてフィンについたホコリを歯ブラシで優しく撫でて取ります。で、フィンとは熱交換器のことで、ちょっとの衝撃で変形するので気をつけてください。ペットボトルは炭酸水の丈夫なものを使います。そして上にバスタオルをかけておいてください。下の風送ファンも歯ブラシで掃除していきます。その周りも、一気に汚れてますんで、手袋はこの時してなかったんですけど、絶対した方がいいです。結構汚れるんで。で、風送ファンを回しながら加圧式霧吹きで洗浄していきます。で、もう一度言いますが、ペットボトルはコカ・コーラなどの炭酸水を使うことをお勧めします。っていうのが、ペットボトルの炭酸水は結構硬いので、洗浄が終わったら今度はすすぎに入ります。できればペットボトル大きめの方がいいので、セブンイレブンとかに売ってるお酒とかに使う強炭酸水の1リッターぐらいのボトルか、もしくはコカ・コーラの1リッターぐらいのボトルのやつの大きめのを使ってすすぎに入った方が早いかもしれないですね。さていかがでしょうか。だいぶ綺麗になったんじゃないですかね。で、中のファンもね、だいぶ掃除しました。これがもう限界かな。一応ホコリはね、だいぶ取りましたね。めちゃくちゃ汚れてんな。で、洗ったフィルターをはめていきます。そして羽とルーバーをはめていきます。そして前面パネルをはめていきます。で、エアコンの電源を入れてハンドタオルで約10分ぐらいちょっと長めで、水滴が飛び散ってしまうので、これを全部ハンドタオルで、押さえて取っていきます。で、水滴が出なくなるまでこの状態でしばらく待ちます。さあ、やっと今から約3時間近く乾かしますんで、
で実際やってみたところ、匂いがねほぼしないですね。最初ちょっと臭かったんで、それに比べるとこんなにも変わるんですよね。これは良かった。さていかがだったでしょうか。匂いもほぼしなくなったので、かなりね、よく改善されたんじゃないかと思います。で実際にこのやり方は今回カバーが外せなかったので、もし、気になる方は本家の動画は、下の概要欄にリンクを貼っておきますので、そちらの方を一度チェックしてみてください。詳しいことは、さらに話していますんで。というわけで動画はこれで終わります。ご視聴ありがとうございました。これで節電になるといいね。では、ひろしでした。